師匠、はい、お願いします。ドン、七山奈穂子さんやないかい。はい、まあ、他に言いたいことがあるけど、まあ、とりあえず七山さんを片付けておこうか。七山さんが、まあ、うちは美少山さんって呼ばれたけどな最近な、まあ、美少山さんどういう意味とかわからん人はもう何回もうちの配信を、配信のアーカイブを見たらわかるよ多分。投票率が低すぎる、投票に行かない人が悪いんじゃない、希望を持てない政治の責任だ、待った人のせいにしてるのが、諦めないで選挙に行こう、歴史を振り返ってみて声を上げた分だけ未来は変わるよ。生活苦しいのはあなたのせいじゃない、賃金上がらないのはあなたのせいじゃない。ツッコミどころ満載やねんけ。まあ何のこと言ってんのかまあ分からんけど、多分自分が応援してる陣営がボロ負けしたのが、はい、文句があるんやろな。まあ言ったら野党、左翼系野党がボロ負けしたんが腹立つんやろな。でな、まずツッコミ、投票に行かない人が悪いんじゃない、まあ投票率が低すぎるから私が応援してるところがボロ負けしたって言いたいんやけど、いや多分投票率上がったらもっとボロ負けになると思う。例えば強制になるとするやんけ投票が、はい、多分自民党の圧勝になると思う。石山さん、なんか投票率が上がれば野党が勝てると思ってるみたいけど逆やと思いますよ。投票に行かない人が悪いんじゃない、希望を持てない政治の責任、いやだからさ、これもおかしくってさ、今の自民党政権に希望が持てないという意味で言うてんやろこれは多分な、うん、まあそれはそうやんけ、うん、ねえ、だったらその希望を持てない政治、自民党政権を覆そうとしている野党の候補者が希望を持たさへんのが悪いんやっけなあ、でも、うん、こうしますって自民党、まあ自民党倒すでもいいけど、自民党政権が夢を持てないので希望を持てない、この自民党政権を覆して私たちがやったら希望を持てる政治にしますって言ったことに説得力がないってことやっけなあ、はい、それしかない、なんで政治の責任にするじゃんけ、希望を持てない政治の責任じゃないよ。だから、希望を持てない政治の中で、希望を持たすことができない候補者が悪いんやで。間違えたらあかんで、物事な、うん。ちゃんと受け、そんなな、夢みたいなことばっかり言うてっからな、全然何もできへんや、お前ら。もう、諦めないで選挙に行こう。だから選挙に行く人が増えたらもっと負けるっちゅうねんな。お前らの言うてることがもう尻滅裂すぎて誰もはーってポッカーン何言うてんの、お前は何を言ってるんだ状態やから勝てへんだけやないか。ぶっこんでみたけどさ、先生、歴史を振り返ってみて声を上げた分だけ未来は変わる、その上げてる声に説得力があれば変わるかもしれんけど、お前らの言ってること意味がわからんすぎて、誰もはぁ、だからお前は何を言ってるんだ状態やから変わらへんよね。生活が苦しいのはあなたのせいじゃない、賃金が上がらないのはあなたのせいじゃないとか言ってっから、いつまで経ってもな貧乏ぐらいすんねんわ、人のせいにしてるからさ、俺が悪いんじゃないとか言ってっからあかんねんわ、そんな自分が悪いね、そんなもん給料が上がらへんのはさ、そんなもんずっとうだつの上がらんことばっかりやってからな、給料上がらへんねん、給料上げようと思ったら自分で考えて自分でなお金をつかみ取っていく、それが収入が上がる秘訣、それしかないねんけ、そんなもん黙ってた、そんなもん、ね、それこそ昭和の時代やないねんから、黙ってて給料が上がらないってことないねん、自分で工夫してね給料をつかみ取っていくもんだけが給料上がっていくねん、わかった、以上です。はーい。